の者の剣となれ。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。力さやかの者に力を。かの者の剣となれ。これで終わりよ。
かの者に力を。かの者の剣となる。かの者の傷を癒したまえ。俺の一撃。みんなやられちゃう。敵を一掃したな。これで邪魔をされずに祭壇へ行けるな。これで帝国の大陸と、よくやったぜ。ラングリッサーを皇帝が持てば、帝国に敵はなくなる。持つ者に無限の力を与えるという秘剣。本当に帝国に渡してしまっていいのだろうか。そうだった。いよいよ、俺たちの、ああ、そうだね。これで胸を張っ。思えば、よし。帝都へ戻るぞ。調子が良かったみたいだ。聖剣の守護者である光の末裔を破る。ラングリッサー争奪戦は帝国側の勝利。
みんなやられちゃう。敵を一掃したな。これで邪魔をされずに祭壇へ行けるな。これで帝国の大陸、よくやったぜ。ラングリッサーを皇帝が持てば。そうだな。俺が、どうしたエルヴィン。無限の力は裏切るのか。裏切る？俺にはラングリッサーが、なんということだ。どうだ？俺に、断る。せいぜい一人で頑張るのだな。最後の情けとして、この場だけは見逃してやる。ヘイン。面白そうだな。決まったな。これから新しい時代が始まる。俺たちは、その覇者となるのだ。俺が頑張らなくっちゃな。無限の力をもたらすと言われる聖剣ラングリッサーを手に入れ、自分の力で大陸統一を行う